っと今パッと思いついたんやけど、この花こよりで、ティッシュ使って花こよりで、僕たちそろそろ優劣つけ出した方がいいと思うんですよ。どっちが上がみたいな。これ花こよりだからこれで先にくしゃみをできた方が勝ちが見るのが上みたいな。見るのが上みたいな。いや、これで勝負作るのもなんか、これで作るのは、いや、今作るところからさ、よーっと。別に俺ここでいけそうです。全然できない。これかゆいやねんこれ。鼻かゆいのあれですか？しそうな顔で。鼻かゆいのあれですか？なんで鼻かゆいのあれだろ。なんか俺やったり。これ俺全然あかんわ。来た。勝ったぜ。いや、勝った。今すごいいいポイントに入った。うせやろ。ほんまのシャンですってことは、今日からナミルはポール・ジェマイケルにめっちゃ偉そうです。今日から敬語使いたいと思います。スタジオ行こうか。行きましょう。行こうか。